俺の知り合いがパチ屋で働いてて、そいつから聞いた話なんだけど、そいつが結構小規模のスロット専門店を転々としてて、100台から150台ぐらい店員も 3,4 人とかで、設定いじれる見れる立場ぐらいになって、当時俺アイムとかよく言ってたから、アイムどんな感じなのって聞いたら、とりあえず設定通りに出てくれるイメージがないみたいな、6はそこそこみたいな感じなんだけど、強めに言ってたのがね、設定5はマジで出ねえってね、よく言ってたね。そういうの聞いちゃうとね、アイム打ちづれえなとかなっちゃうんだけど、言うて設定後は打ちたいよね。